た瞬間終わったわ。天気は祈り進めない。風強すぎでお亡くなり。天気にオールバック。に潜りたいなって思いました。風さえなくなれば暖かいのにずっと座りたいなって思いました。いやいやと外出たらハト大ランド。外出た瞬間終わったわ。天気は祈り進め